する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。
修理すれば大丈夫だって。この調子ならもう少しいける。ありがとう。ありがとう。修理すれば大丈夫だって。ありがとうな。ありがとうございます。安心してください。機体はまだ戦うと言っています。あとは頼みました。一時退避します。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。私にも手伝わせてください。ありがとうございます。修復して前線へ戻れ。ミラマシン、ありがとうございます。見せてもらおうか。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。退避させてもらおう。行くぞ。校長、校長、まるで蜜の味。そう、甘いですわ。機体はまだ届けどな。指揮官から指示が届きました。大丈夫だ。修理は任せろ。機体はまだ戦うと言っています。お願い。敵戦力過大評価しすぎた。まんまと策にハマりを打った。だどんなに壊れていても前知らせ。大丈夫だ。修理は任せ。ありがとうな。ありがとう。修理が必要です。機体はまだ戦うと言っています。修理は任せろ。被弾したか。機体はまだ戦うと言っています。一時退避します。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。回収しないと始まらんだ。開始で発進するぞ。慎重に動け。隙を突かれてはならんぞ。回収しないと。避難したか。ありがとうね。ありがとうございます。
せろ。諸君、ジオンごとき修理を取るなよ。まだ戦いたいんです。ありがとう。ありがとうございます。回収しないと始まらんだ。大丈夫だ、修理は任せろ。機体はまだ戦うと言っています。機体はまだ修復だ。修理します。おお、荒削りだが見込みはある。心配ない、修理は任せろ。大丈夫だ、修理は任せろ。あとは頼みました、一時退避します。出撃する地点を選んでください。行くぞ。ありがとうございます。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。これ以上好きにさせない。心配ない、修理は任せろ。すまない、離脱させてもらう。機体はまだ戦うと言っています。大丈夫だ、修理は任せろ。必死だ、必要です。アムロ、行きます。慎重に動け、隙を突かれてはならんぞ。まんまと柵にはまりおったな。まだ終わってない。修理、避難したか。機体はまだ戦うと言っています。スナイパーに動きを。ありがとうございます。ありがとうございます。心配ない、出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。大丈夫か。機体はまだ戦うと言っています。ここからが腕の見せ所だ。被弾したか、被弾したか。敵は前だけとは限りませんよ。機体はまだ戦うと言っています。心配ない、修理は任せろ。修理します。回収しないと始まらんだ。ありがとうな。ありがとうございます。修理すれば大丈夫。まだ修復可能だ。ありがとうございます。まるで蜜の味、そう、甘いですわ。ありがとうよ。すまない、退避させてもらう。ありがとうね。コンテナを回収したよ。修理します。安心してください。機体はまだ戦うと言っています。弾切れか。大丈夫だ。修理は任せろ。修理します。ありがとうございます。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。
くん、ジオンごときに死体を巻くんだよ。ではこちらも真剣に取り組みます。回収しないと。大丈夫だ、修理は任せろ。すまない、離脱させてもらう。回収しないと始まらんな。機体はまだ戦うと言っています。大丈夫だ、修理は任せろ。機体はまだ行ったまじ。出撃する機体を選んでください。心配ない、出撃する地点を選んでください。いくぞ、修理を任せろ。ありがとうございます。わざわざとありがとう。ありがとね。機体はまだ戦うと言って。大丈夫だ、修理は任せろ。こりゃありがたい。何としても近づけさせるものか。今修理する。達成時間は残り3分を切りました。大丈夫だ、修理は任せろ。ありがとうございます。させてもらう。まだ大丈夫だ、修理は任せろ。ありがとう。対象物は全て破壊する。回収しないと始まらない。機体はまだ戦うと言っています。ありがとうございます。目を閉じなさい、私の輝きが増しますから。リゼポットを設置した。まんまと柵にはまりおったな。敵戦力過大評価しすぎた。機体はまだ戦うと言っています。こちらは3手先まで読んでいるのだよ。大丈夫か。そこ修理します。機体はまだ戦うと言っています。ありがとう。なんとしても、なんだよ、俺は何しちゃってんだよ。そういうことです。でも逆立ちしたって人間は神様にはなれない。出撃する機体を選んでください。出撃する地点を選んでください。行くぞ。できるようになった。自分意識が激怒されました。そこだ、自分意識が激怒されました。諸君
恩ごときに遅れを取るなよ。我が軍の敗北です。撤退してください。戦闘における戦績を報告します。個人の評価を報告します。しましたけど、あなたの戦いぶりは敵にとって脅威に移ったでしょうね。本部からの報酬が支給されました。開封するコンテナを選んでください。